さっと出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にワールバーグ。潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのに、ずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらハト大乱闘。あ、外出た瞬間終わったわ。いいのに進めない。